シティオブ東京は、1874年に、ジョン・ローチサンズが、パシフィックメール機船会社のために建造した、鋼鉄製の蒸気船である。シティオブ東京と姉妹船のシティオブ北京は、建造当時、アメリカ合衆国で建造された最大の船で、イギリスの巨船グレート・イースタンに次ぐ世界で2番目に、大きな船であった。グレート・イースタン同様、 パシフィックメール汽船の2隻の船の建造は造船会社を倒産させかねない予算の問題に悩まされたがグレートイースタンが商業的に失敗したのに対しシティオブ東京は1885年に東京湾港で沈没するまで商業的な成功を満喫したシティオブ東京はアメリカ合衆国への日本人移民第一世代である一世の人々を運んだ最初の船である シティオブ東京とシティオブ北京はパシフィックメール規船の極東における定期便のために議会から50万ドルの新規助成金を得て発注された。ジョン・ローチサンズ造船所が建造契約を結んだ後にパシフィックメール規船の二人の幹部が株式投資スキームの中で保有する現金を浪費し国が残りの出資から手を引いた結果会社は 財政上の混乱に直面した。パシフィックメール規制は投資家のイグールドが秘密裏に株を安く手に入れることを目論で議会に年間50万ドルの助成金を取り消すよう働きかけたことでさらに苦境に陥った。パシフィックメール規制はすでに2隻の船の建造に100万ドル以上を投資していた造船会社のジョン・ローチサンズに対して 財政的な義務を果たすことができないと順を追って、このめかしたが、ジョン・ローチサンズは、債権者をつなぎ止めることができた。結局ジョン・ローチサンズは、パシフィックメール規制と契約の再交渉に応じ、パシフィックメール規制の月々の支払い義務を7万5千ドルから3万5千ドルに減額することになった。こうして1874年に2隻は浸水した。 姉妹船のシティオブ北京は1875年2月の諸女公開時、スクリューの羽を失った上、5000本のリベットの打ち直しを要し、修理の総額は30万ドルに達した。同年4月にシティオブ東京が諸女公開を行った際、やはりスクリューの羽が欠損した。結局この問題は強度の弱い木製の甲板と不正な積載が組み合わさったためと診断された。 その後、両線ともに木製の甲板を鋼鉄製に取り替えられ、羨まれるほどの信頼性の記録を打ち立てた。姉妹線のシティオブ・北京同様、シティオブ・東京は極東の定期航路に限定して使用され、サンフランシスコ港から日本の横浜港及び香港の間で運航された。両線は中国人、後には日本人の移民をアメリカに運ぶとともに、 アメリカの食料品や工業製品を輸出し、絹、茶、麻、香辛料、それにアヘンを含む品々を輸入した。グラント元大統領の世界旅行1877年、アメリカ大統領を務めたユリシーズ・グラントは、退任後に世界旅行を行い、少し前に集結した南北戦争の英雄として、どの気候地でも歓迎を受け、大成功を収めた。 グラントは1877年5月17日に旅行の第一歩を、アメリカンラインのペンシルバニア旧客船であるインディアナで記した。彼は約2年半後の1879年9月20日にシティオブ東京に乗ってサンフランシスコに到着し帰還した。同時代の新聞記事は到着をこのように記している。軍艦やヨットの軍は湾内で しておぶ東京と遭遇し、煙が港を曇らせるまで宿砲が撃たれ、鐘が鳴らされ、工場のサイレンは噛んだかく水明された。海峡を見下ろせるあらゆる場所は、監州で黒く染まった。グラントが1879年12月12日に、2年半前の最初の出発地であるフィラデルフィアに戻るまで、群衆があらゆる駅で歓迎した。 イザベラ・ワードの日本代行イギリスの女性旅行家、イザベラ・ワードは、1878年4月に個国を出発後、ニューヨーク・サンフランシスコ・上海日本のルートで、サンフランシスコから東京まで本線に乗船して5月20日、東京湾に到着し、日本上陸後に各地を旅行した。日本人、移民1882年に中国人排斥法が可決されて以降、 アメリカの実業家は代わりの安価な労働者の供給元となる場所を見つけ始めた。日本政府は1868年から移民を禁じていたが、1880年代に規制の一部を緩和した。1884年、ハワイ王国政府は自国領内への日本人労働者の輸送に助成金を支給することを申し出て、砂糖のプランテーションに雇われた。 移民の状況を宣伝した。1885年2月8日、943人の最初の日本人グループがシティオブ東京に乗ってホノルルに到着した。このグループは後に一世と呼ばれる移民の波の最初であり、またアメリカ合衆国への日本人移民の最初の世代だった。シティオブ東京によるサービスは早すぎる終焉を迎えた。 1885年6月24日の早い時間に視界の悪い状況でしておぶ東京は東京湾口で座礁した。当初船は再度浮上できるように見えたが台風の襲来によりサルベージは不可能になり嵐は修理を上回る損害を船に与えた。幸い、沈没前に全乗客といくつかの貨物は回収された。ありがとうございます。